ププヌシ、プレイヤーマッチなんてマジで1年ぶりなんだが大丈夫か？いけるいける、リハビリだってバッチリやったじゃないか、エッチアはしてなかったみたいだけど。というわけで今回は単発でフィルドを3戦ほどやっていくぜ。今回はずっと前から計画していたゆっくり実況者私も含め4人でコラボしたよ。メンバーは、ミムフランドールさん、ミヨシさん、トランザムさんだぜ。トランザムさんとはコラボは初めてだね。動画の最後でトランザムさんも含めコラボしてくださった方を詳しく紹介していこうと思ってるよ。M さんの言いたいことは、このまま切らせていただくぜ。あ、ちなみに現在は味方に M さん、敵にミヨシさんとトランザムさんになってるよ。ふむむ、ブワサーボのゼロビで前が見えなくて活動を切らしちまったぜ。おい、そんなにダメージ受けてたら先が思いやられるよ。前を張りにくいローゼンブルだから私が前にどこを飛んでもしようと思った結果である。それにしてもミスが目立つね。エッチアは機動性は多少はあるからもうちょっと避けれるといいけどね。一言で運力場が当たるけどエッチアのコンボもほとんど忘れてるんだよな。活動の仕方が初心者のそれである。ほんと情けないブリッジだこれ。ああ。ふむむ、まあそこならすぐ落とせる私を狙うよな。アーメロジンの中、戦いんじゃ。やらかしちゃったね。まさかあそこでゲロジが飛んでくるとかね。あた、覚醒が M さんの太鼓じゃないかかぶっちゃったぜ。しかも抜け覚醒だから覚醒時間も短いよね。というか HP がもう強って。これは M さんが落ちるまで落ちれないぜ。最悪リペアでどうにかするしかないよな。一応敵にその HP がなくなってきてるし、ノーダメで落とせるのが理想だね。理想が現実になることはあるのだろうかな。ここでライフルを当ててコンボしようとしたが続かず、コンボ続けれていたら削り切れてただろうに。ブリッツに瀕死寸前まで削られきった。どうしよう。ミミ、バターボがこっち狙ってるよ。決まったM さんが落ちなくてに落ちはさすがにまずい。ここでトランザムさんのブリッツが確定。勝ったしに行きたいけど多分バターボにゼロビ打たれて一網打尽にされそうだから落としとかないって。M さんめっちゃ削られてるやん。今後からの確定技で一気に持っていかれたっぽいね。とりあえずブリッツの足を止めて M さんゼロビが私に勝つ。 M さんだバターボの方を警戒してなかったみたいだね。どうやら私を狙ったゼロビが偶然 M さんに引っかかっちゃった感じか。対戦ありがとうございました。それでは次の試合に行きましょうか。次はもっとマシな立ち回りできるように伝書するぜ。ってなんで癖のあるエピオニャレン。いやいや、私こいつ腰1だけど結構やり込んでる機体の一つだぜ。具体的に言うと、アーケードのボスラッシュを1時間かけてクリアしたくらいだぜ。やり込んだかというと微妙だな。ちなみにオンラインでの対人戦は1回もなかったりする。一番抜けちゃいけないものが抜けている感じじゃないか。クリコーンこの段階でもう第3形態になるのか。M さんカットありがとう。それでも200ほど削られちゃったけど。あ、今回は味方に M さんの IS、敵にミヨシさんのバクツリー回とトランザムさんのクリコーンだよ。さて、私の HP が半分くらいになってましたな。とりあえず毒落として流れに乗せてる。クリコーン覚悟。おいちょっと、敵追いで格闘負けしてるんじゃないよ。M さんカット本当にありがとう。次頑張るから見逃してくよ。ワンコン圏内なのに何言ってんのよ。このミヨシ毒さんを溶かして見てるからそれで、トランザムさんがこっち狙ってきてさ。というかこの格闘方法しかしないね。なんでなん。まともな格闘方法がこれしか使えないのもあるけど速攻でダウンも取れるし時間も短いコンボでいいじゃん。というかめっちゃ私が落ちたと同時に M さんがクリコーンを撃破。いい流れだぜ。左にミヨシ爆さんがいるよ。ミヨシさん覚悟。あ、そういえばあの機体プレッシャーあったんだってか。リングマグナの一発で助かったような、助かってないような。とりあえず狙えるならトランザムさんを狙っていきたいな。一応確定もフルであるし万が一クリコーンに反撃されたら確定抜けもできるしね。よし、ここで一気に仕掛けるぜ。M さんが落とされちゃったけどトランザムさんも直視圏内まで持ってこれたね。まだクリコーンにプレッシャーがあるから油断はできないけどな。あと M さんの IS も HP ないはずだからそこら辺も気をつけて立ち回らなきゃね。お、なんだ？みんな確定するのか？じゃあ私も確定しちゃうぜ。そしてその場でいかの攻撃もらった。ノーセーフ、バッチ不可能よ。確定でスピード上がってて助かったぜ。少しでも遅かったらステップで回避されてただろうし。確かにトランザムさん確定してステップしようとしてたもんね。今回は運が良かったな。次もこの調子で行くぜ。対戦ありがとうございました。次で最後の試合になります。手にくい谷を知らずに安らかに眠らせてやろう。で今度はズダか、また癖のある機体を使うね。そうか、ズンダは癖はあまりないと思うけどな。マシンガン以外足止める飛行曲も長いから癖のある方じゃないかな。一部を除いて全機体なんてそんなもんじゃね。さて、今回は味方に M さんのガナ族、敵にトランザムさんのガイアと一回のミヨシさんです。3連続で同じ対戦相手と組み合わせっていうのもどうだと思うけどな。確かにそうだけど、3試合録画した後にそれに気づいてリプレイ取り直そうと思ったら結合がぶっ壊れたのね。おい、それ大丈夫かよ。連中取りため分でなんとかなるし、近いうちに結合買い直す予定だからまあ多少は大丈夫だね。思えばその録画機材も2年半使ってたんだもんな。3000円もやつ。大
っても HDMI やコンポーネント端子には帰れないよ。そんなお金ないんでね。少し期待したが無理ですか。さて、一回を倒してこっちも HP がレッドゾーンだな。綺麗なオルコロスと体感が映るよ、コンボだ。おっと、M3 が一回のコンボ食らっちゃってる。下手な鉄砲も風邪じゃ当たらないのよ。おっと、トランザムさんが格闘仕掛けに来てたのか。危ないところだったぜ。M3 の追撃で落とせれたね。あとは両方一回ずつ撃破していけるように削っていかなきゃな。とりあえずガヤを牽制しつつ一回を囲む形だね。M3 にできるだけ長生きさせた方がいいと思うしな。カスカスマーとしてもマシンガンでする札がいるらしい。突撃はシフトの方が良かったんじゃない？迎撃されて半分持ってかれた。あちゃ、M3 のゲロリが勝ち当たっただけで誘拐を撃破まで至らなかったようだね。あちゅうめん、HP が残り2だったぜ。このまま落ちるのもあれだし、突撃はシフトは牽制ついでに使い切ったくぜ。両方狙ってアシフトしても良かったと思うけどね。トランザムさんやらせんと、M3 をやらせはせんよ。カスコはできたね。この M3 もマリサの秘密だね。おっと、左のイオシ1回3トマホーク当たってたのか。そうみたいだね。M3 ナイスエイム。あとはガイアを落とせば終わりだし、ガイアのトランザム背中にグレポンを撃たれた。超痛い。とりあえず1回をダウンさせた時にタイヤを削り切りたいね。とりあえず牽制を適当に撃ってトラさんの要求に。お前は殺気が強すぎる。仲間仕留めたよ。北斗無常断人剣激流に身を任せ同化する。同化しているの間違いだろ。正気捉えられない。北斗無常破乱剣。せめて痛みを知らずに安らかに死んなよ。いい加減に戻ってこい。綺麗に覚醒技まで持っていけて私は嬉しいぞ。ダガズダガから完全に家にたくなってる。さて、最後の試合も終わったことだし、ここで皆さんの紹介をさせていただきましょう。まずはトランザムさん、主に東方武闘伝という物語風のフルブリュックリ実況をしております。実況というより TRPG みたいな感じで物語主体な感じかな。私は好きだぜ。あと今回の実況者の中では一番階級が上で大差だったと思うぜ。ちなみに私はランクもやってないので民間人のままです。さて、次は三好さんです。主にバトーペデタにもいろんなゲームを実況しています。ボイスロイドや多彩なキャラがいて性格も個性が出ていてとても面白い実況です。キャバンを作ろうと思っても私にはキャバンは作れないから、その点では尊敬に当たる人と思っています。最後に、今回の企画をしてくださった M フランドールさんだぜ。主にバトーペとフルブ、そしてバトーペネクストを少しゆっくり実況されています。今回は M さんとタッグの試合しかなかったけど、その分 M さんには感謝してるぜ。さて、コラボの実況者の紹介はここで締めさせていただくぜ。思えばかなり格上の人と対決して多少でもよく勝てたもんだね。正直ほとんどの試合負けると思ったけど、なんとか勝ててよかったぜ。あとはフルブもノラ以外ならプレマもいい感じかなって思えたぜ。それじゃ、今回はここまで。今回もご視聴ありがとうございました。そしてコラボ企画お疲れ様でした。そういえば私の愛機のゴトラタン動画にしたかったな。逆ボコ割れたからできなかった。ごめんね。